今回は未開の大地拠点25やります。ギミックが減速壁必須反射でカモンで性能が属性効果超アップ、受けたダメージ応じて攻撃力アップで、ハートなしの光以外は来んなよなんで、減速壁のみっていうのと反射、まあ、光属性で来いってことだったんで、まあ1体目は全逸で2体目は貫通だけど結構強さの有利、多分反射制限しか出てこないと思うんで、それ倒したら自由に動けるでしょきっと。で回復 M 持ってる綾波レイ、そのハートなしなんで、で最後に運極虎取りいや久々に多分虎取りを使う気がする。28の国で使ってないんですよね虎取りっていうか、ワンパン攻略自体をしてなくて、まあ、この話は前したからいいや。なんでこれでいこうと思います。で多分この受けたダメージ系、光属性以外のキャラクター系は傾向的にはなんか8万とかの死なないくらいになってると思うんで、多分耐久というか一応いけるはず。うん、であとダメージくれないのは多分スモッグとかそういう系で対応してんだから、普通だったらダメオとかでやるもんね。あれ上意外とダメージいってる。はい、減速壁これ食らう。おお、あぶねあぶね、2発も飛んでくんのか。そしたら、でも意外とこれサソリ系か、サソリ系で倒すとなんか出てくる、で毒で倒す、でヒーリングオール出てくる。受けるダメージどこ。あ、この反撃か、反撃でなんかダメージ受けんのかな。やべ、これ貫通制限だったら罪なんですけど。ね、貫通制限だったやっちゃったということは、これ気弾食らっていけってことは、はい、でこれ気弾食らって横間で上がっていって、これだと、イタドリの SS 使えるんですかねいや、ちょっと気にしてたのが、スモッグ系とかだったら大丈夫だけど、このイタドリって触れたら止まっちゃうから、その辺で少し心配だったんですよね。で、これぐるっと回る。はい。で、毒にする。多分、毒で倒さないと結構めんどくさいんで、40キットでこれだから、はい。で、多分この、土偶がしてきてんだろうな、このめんどくさいの。はい。で、こうでしょ。はい。あー、で、しかも、これも食らわないと倒せない系。で、これ倒すとヒーリングウォール出てくる。でも、友情で誘発できる分、一応、その、ウリュウの触れなくてもなんとかなる系は、やなんとかなってんのかな。そしたら、イタドリでぐるっと回って、超減速壁の加速使って、はい。いや、ウリュウも一体どこで使うんだよみたいな、30の国も、いや、やっぱ反射の方がいいよねみたいなこと言われてたけど、まあ、ここだと、まあ、一応使えるもんね。これである意味適正もらって、すごいみたいな感じになるかもしれない。新規の入ってきた人も、うわ、ここで使えるんだみたいな。1年半後に取っとこうみたいな感じになるかもしれない。そしたら、これダメージ、友情で出して、縦感というか暴れ気味じゃないとちょっとあれだから。で、しかも友情でよく考えたらこれ誘発できるもんね。はい、食らって倒す。オッケー。そうか、長弾で反撃誘発しやすいという利点もウリュウ持ってるもんね。いや、割と適正かもしれない。で、そしたらこれは、やべえ、毒にできねえ、この位置。はい。で、ぐるっと回る。あー、やっぱそうだな、全然ダメね、攻撃が。で、爆発も持ってないから、やべえ、何もできねえ。はい。で、これ横間で上がってく。で、これ殴って倒すでしょ。で、毒にもしやすくなった。で、これ食らう。やばい、まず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 い。早くこれ倒してヒーリングオール展開しないといけないけど、あと2ターンかかるもんな、これ。うおおこれ、毒に一度でもできなかったら罪なんですけど。押した。で、これさ、やってて思ったんですけど、気弾の出す列に味方ついた瞬間、罪じゃないですか。これ、確かね、味方の受けたダメージって、その、上がる攻撃力に影響なかったはずなんです。だから、このウリュウの位置を、ほら、めっちゃ食らう。だから多分これ、ヒーリングオールの回復量が無駄に多いのね、きっと。こうやって味方が、こういう、今の板取りとか、こういう位置についちゃった時用に、ヒーリングオールは多分めちゃくちゃ高い倍率に設定されてんじゃないのかな、きっと。だから、これをわざと食らって、はい。いや、意外ときついな、これ。これ、友情出してから、やばい、これ、あれだな。もうちょっと広範囲にいろいろ撒き散らせる友情持ち。なんかいいやついたっけ？はい。
で、これで食らって、うおー、ウリュウ強っ。あ、これはもうウリュウ接待ですね。一体くらいなら。で、これを、善逸ワンパンとか、イタドリがやろうと思ったら、イタドリは、イタドリ、善逸は多分ね、気弾の列で縦貫してるだけで勝手に終わると思うんですけど、イタドリどうやったら火力出せるかな。まあ、とりあえずこれは、綾波、ポカポカしに行きます。はい。今回は、ウリュウ接待と善逸接待なのかな。で、あと、広範囲に撒き散らせる毒が必要だから、綾波接待みたいな感じ。で、これ食らうでしょ。で、これは、気弾の出す位置ちょっと知りたいから、まあ、横勘でちょっと食らいに行って、あ、でもこれ縦か、縦ラインに出てくる。で、これ毒でヒーリングオール出てくるでしょ。で、全員、じゃない、イタドリが出せるようになるから、よし、ここで、多分、黒線クリティカル出したらもう関係ないでしょ、きっと。で、そうだ、これあー、いや、しまったこれ、光属性以外のキャラクター使用注意を、いたじゃない、アイナミのバリアで防ぎて、残念でしたみたいなことしようと思ったら、これ逆に触れるダメージ受けられないから完全に積みになっちゃう。あ、しかも今度は横なのね、そっち。縦じゃなくて。そしたら、うわーこれあれだな、今の位置だとあんまりいい行動できないな、じゃあ。はい。これで倒すでしょ？うおー、やべ、アイナミ食らう食らう。どういう動かし方したらいいかな。あれも透明化してくれないもんね。触れなきゃいけない。あ、これはちょっとめんどくさい。これをちょっと避けましての、はいはい。やっぱ透明化しないね。いや、これは高倍率のダメージ出すの難しいんじゃないですか。まあ、一発目でも打っちゃってじゃ、多分これ、全員で終わる気がする。だ、これを、電撃出しながら、あ、でもこれ、よくよく考えたら、友情出しながら、これ、気弾やってる間に、いい感じにダメージ出てくれるんじゃないですか。だから、この左のちょうど弱点のところに張り付いておくことで、その、演出中に気弾を受け取って、めっちゃ食らうみたいな。それでいけんじゃないかな。はい。これでだから、はい、はい、はい。で、ここで、あれ、おら、食らってる、食らってる！どう？うわぁ運極クリティカルも出した。うわぁ真の黒線出しても、こいつ特級呪霊じゃん。もうどれぐらい残ってる？え？嘘でしょ、面全然食らってないじゃん。あれ予定と違うんですけど、むしろ逆にクリティカル出なかったらどんだけ火力出たか。今はすごい気弾のダメージ受けてた気がしたんだけどな。もしかしてあの演出中ダメージ受けないとかあります？そしたらこれ縦勘で、あ、ちょっと待って、これ、死ぬな。これよく見たらこれ、あ、でも回復円もあるから耐えるかな。あ、バリアしとけばいいや、もう、いいでしょ、これ。ここは多分2枚だから、イタドリ割れるんで、はい。で、これ2発、こう打っとく、で止める、はい。で、多分これで勝手にバラれるんで、バリアが。ほら。で、イタドリのバリア剥がれて、ドーナベンジ。そしたら、あとは、綾波の友情出しに行って。くそー、こうなったら信じれるのは、霹靂一戦だけ。神速もよろしく。で、これで、善逸はここで、どうだろう、ダメだな、横に出るのか、縦に出るのか分かんないから、なんとも言えねえ、これ。横に出ると信じます？これ。横に出たら超理想的な配置なんですけど。まあ、次に任せるか。横勘で上がっていって、はい。縦な気がするんですけど、あ、横だ。でも全然良かったね、これ。で、これ、イタドリの 2.5 倍イタドリできるから、それで強い。で、ゾーン入ってるイタドリの殴り入れて、はい。いや、そんな強くないっすね、これ。もう多分そろそろ全員打たないと無理だな。次全員打ちます。これで。逆にこれ横勘で全員、ほら今めっちゃ受けてるから、今これ逆に変なことしないで全員に触れらせればいいんじゃないの。そしたら、原則壁を、ウリュウは触れないように動いて、はい。これで、
変な動きしない。よし。で、ここを SS 旅行感することで、気弾全部受けつつ、あ、でもこれってさ、ちょっと待って。あ、いいや。なんか、減速壁切ったら、すげえ楽に受けられるかなと思ったけど、まあ、入れ番なんてしないでしょ、さすがに。入れ番したら、戻ってきます。で、これで全部の気弾を受け止めます。よし。これでどう？結構火力出るんじゃない？きっと。で、間に剣も拾えればすごいしね。よし、剣も拾って、あ、いったんじゃないこれ。おお弱点。弱点じゃないけど、めちゃくちゃ善逸出るというか、これもう、虎杖、うん、クリティカル出した時と大体火力似てるというか、むしろ上なんですけど。おお、また虎杖接待されなかった。どこで使えばいいんだ、虎杖運極。ごきげんよう。